黒瀬町は、かつて、広島県鴨郡に存在した、自治体である。町内を通る国道や県道が整備されたこともあり、広島、呉、東広島各市のベッドタウンとして発展してきた。平成の大合併においては、市外局番が同じで、町内を流れる黒瀬川の下流にある、呉市の一部になるかもともと同じ郡であった、東広島市の一部になるかでもめたが、 結局発展性が高いことや、同じ最上盆地の中にあることから、東広島市との合併に傾き、2005年2月7日に、鴨群の河内、豊坂、福富各町及び、豊田群秋津町とともに、東広島市に編入された。大日本特能家名館によれば、特能家上黒瀬村に、村上万太郎、中黒瀬村に、土井本忠、室田仁志、日高上門、 平賀春夫と、田坂茂樹、田坂佐上門、小橋隆二、小西智二、村瀬玄四郎。下黒瀬村に、狩谷静雄、野見尾村に、新藤七郎、金光義澄、藤本良一、藤本団などがいた。医師は上黒瀬村に、幸友の精中黒瀬村に、室田重と、清水いたす。下黒瀬村に、浜田久を、浜田牧、薄井和と、野見尾村に。 他に両作などがいた、高規格道路国道主要地報道一般県道。ありがとうございます。